おうちで見よう。レッツ大波チューブ with スープス。さあ始まりましたよ。レッツ大波チューブ。この番組は新型コロナウイルス感染拡大防止のため、岐阜県の新型コロナウイルス感染情報や予防情報、おうちにいながら楽しめることをお伝えする番組です。さらに番組には岐阜県初のプロバスケットボールチーム、岐阜スープスの選手やチアも出演しています。この間のチャリティーサンクスマッチは無観客だったけど、お客さんがいるみたいでテレビで見ていてワクワクしたよ。そして皆さんからのチャリティーもなんと。ちょっと待った、それは番組の中でお伝えします。さあ進めますよ。今回のメニューはこちら。チャリティーサンクスマッチ振り返り、手洗いイグナイト、お家でできるレッツエクササイズ。それでは早速行ってみよう。レッツ大波チューブ。2021年岐阜スープスのホーム開幕戦、対戦相手は岩手ビッグブルズ。およそ1年ぶりのホームゲームであったが、新型コロナウイルスの影響で無観客試合。選手やスタッフも厳戒態勢のもと、いつもと違った環境下での2021年ホーム開幕を迎えたのであった。とにかく勝ちにこだわってテレビ越しに楽しんでいただけるように頑張ります。こんな時期で大変だと思いますが、僕たちの勇気で頑張ります。こういう何ですか、無観客というかお客さんがいない中で、ゲームしたことないのものですから、まあ、先週は多少こうなんていうんですかね、メンタルの部分、お客さんがいれば一緒になって燃えるというようなことが ありますけれども、この無観客だとちょっとその辺心配だなということは思います。やっぱ応援学校が、そうですねっていうのはありますけど、まあ、でもやることは変わらないんで、頑張りたいと思います。はい、ありがとうございます。今日はファイト、レッツゴースープス。無観客試合、選手、スタッフ、全員が初めての経験。それでもいつもと変わらずファンに熱気を伝えるため準備を続けるチアリーダーズ、そして試合に勝つために備える選手、生中継で熱戦を伝える B3TV、 地元のケーブルテレビ CCN、 アリーナに観客はいない、しかし画面を通して多くのファン、ブースターが岐阜スープスの勝利を願っている。今回のホーム開幕戦にはもう一つの取り組みがあった。それはオンラインでのチャリティーマッチ。開幕戦を通じてチャリティーグッズの販売や募金を募り、収益を寄付することで医療従事者へ感謝と応援を行うという取り組みだった。本当であればですね、この会場で皆様に試合をご覧いただくはずだったんですが、岐阜県内の新型コロナウイルスの感染拡大が非常に厳しくなっているというところで、無観客でのスタートということになりました。しかしながらですね、冠パートナーである岐阜ダイハツ様からチャリティーサンクスマッチのご提案をいただきまして、同じく CCN 様、冠パートナーでありますけれども、ご賛同いただきまして、今回オンラインでのチャリティーサンクスマッチということで実施をさせていただいております。その時にですね、コメントも一緒にいただけるようになっておりまして、このような形でですね、いただいた皆様からのコメントは、岐阜県総合医療センター様にこのような形でそのままお渡しをさせていただいて、これをちょっと飾っていただくというような形になっております。本当に先行き不透明なシーズンではあるんですけれども、こういった形でまずは医療従事者の皆様に感謝をお伝えしつつ開幕ができたというところが非常に良かったかなと思っています。選手の言葉を借りるとですね、バスケットボールができるだけで本当に幸せだというところがありまして、本当にその通りだと思います。その恩返しにちゃんと岐阜を盛り上げる、バスケットボールで盛り上げる、活気づける、そして岐阜を誇りに持って誇りに思ってもらうような、そんなチームになれるように努力していきたいと思ってますので、今シーズンも、これから始まったばかりですけれども、よろしくお願いいたします。アリーナ MC を務めるファルコンもスープスの応援歌を熱唱。いよいよホーム開幕戦初日がスタートした。いつもいるはずのブースターの姿はどこにもない。
だけどみんなの声援はきっと選手に届いていたはず。しかしいつもと違ったホーム戦に戸惑ったのか、岩手ビッグブルースに終始圧倒され57対98で敗れてしまった。続くホーム開幕2日目、昨日の試合を挽回しようとする選手たちの気持ち、プレーに反映され終始接戦に。そして願いは届いた。劇的な田中将大選手のブザービーターで痺れるほどの見事な勝利、97対94、およそ1年ぶりに地元に勝利を手繰り寄せた。まあ、逆転されたタイミングで、まあ、コーチから、まあ、呼ばれたので、多分おそらく勝負どころ打てっていうことで出されるんだろうなと思って出て、本当にたまたまああいうシチュエーションが出て、まあ、打ったら入ったって感じだったので、本当若手には申し訳ないですけど、美味しいとこ持っていきました。そうですね、やっぱりホームは圧倒的ホームのブースターの声援が間違いなく僕たちの後押しになってますので、まあ、その日が無事迎えられるのを楽しみにして引き続き頑張りたいと思います。そうですね、私も今年度2020年から、医療従事者として病院で働かせていただいてるんですが、実際やっぱり現場はすごく厳しい状況で、そんな中でもやっぱりこう、皆さんが感染予防をしてくださってるっていうのが本当に励みになってるんですね。でその中でこうやってチャリティーをしていただけるっていうのは私たちにとっても本当に嬉しいことですし、やっぱりそれをして終わるだけじゃなくって、感染予防も私たちの中でもっともっと徹底して無事、最終戦まで迎えられるように頑張っていきます。2月4日、この開幕戦で集まった寄付金の贈呈式が岐阜県総合医療センターで行われました。今回このような形で岐阜県総合医療センター様ともご縁をいただけ、弊社独自のウェブ番組第8チューブには当センターの松並先生にもご出演をいただき、コロナ禍での過ごし方など種々のアドバイスもいただいております。岐阜県のコロナ病床の使用率は1月末で 49.3% と改善傾向にあるものの、重症患者や高齢者の入院が多く予断を許さぬ状況と聞いております。今回今この瞬間もあえてリスクを背負いながら逼迫する医療現場に立つ方がお見えになります。その方々とご家族のご心労は計り知れず、そうした状況に思いを馳せ一日も早い収束を願うばかりです。私たち一人一人が感染防止に努め、医療現場のご負担を減らすことに胸に刻み行動することに加え、私どもにできる支援ご支援を今回をスタートとして今後とも続けてまいる所存です。最後になりますが、医療現場に携わる全ての方々に感謝申し上げるとともに、今回チャリティーサンクスマッチにご賛同いただいた全ての皆様にお礼を申し上げます。ありがとうございました。およそ1年ぶりのホームゲーム、新型コロナウイルスという未知なる戦い、そして B3 リーグでの戦い、岐阜スープスの2021年シーズンの厳しい戦いが始まった。向かってくるのは手強い相手ばかり、でも岐阜スープスは常に勝利に向けて立ち向かい前に進んでいく。その姿が多くの人の希望となり勇気となる。みんなの魂に火をつけろ、イグナイト岐阜スープス。手洗いイグナイト、スープスの選手と一緒に手を洗おう。皆さんしっかり手を洗いましょう。
毎日の感染予防は忘れないでね。はい、もしもし、杉本のりおのレッツエクササイズ。那須社長、え、出番ですね。え、今日来れないんですか。わかりました、しょうがないです、失礼します。皆さんこんにちは、杉本のりおです。今回は前回に引き続き免疫力を高めるエクササイズを行いましょう。今回は2人でできるエクササイズを紹介します。残念ながら那須社長が来れないということなので、どっかにいい人いないかな。いないな、いないな、あっちにいた。お姉さん、お姉さん、ちょっとこちらへ。ちょっと那須社長が来れないみたいなんで協力してもらってもいいですか。ありがとうございます。では2人で一緒に頑張ります。今回は2人で行えるエクササイズを紹介します。ボールを使って行いますが、ボールがもしお家にない方はタオルを2回ほど結んで、このような形にして、ボールの形にしてください。それでは早速始めましょう。それでは始めます。まず一人の方が座ります。はい、こっちを向いて長座で足を伸ばして座ってください。はい、手を後ろについて、そしてもう一人の方がボールを、まずは最初高い位置から足をめがけて落とします。足に当たる前に足を開いて避けてください。いきましょう。よいしょ、ほい、ナイス、いきますよ。ほい、素晴らしい。 OK、 簡単だなと思ったらちょっとフェイントをかけます。いきますよ。ほっほっよっ、うまい、ナイス。ほっほっ、それふっ、いいですね。じゃあ高い位置が簡単だったらぐーっと低くして反応する時間が短くなります。いきましょう。ほい、うまい、足出した。よ、ほい、いいですね。ほい、いきますよ。ほい、ピクってなった。ほい、ほい、よっ、上げて、ナイス、もう一回。ほい、よっ、わー、わー、うまい。ドッ、ドッ、はい、OK、素晴らしい。こんな感じで皆さんもやってみましょう。それでは実際にやってみましょう。まずは高い位置から、ほい、ナイス、ほい。さあ、ウォーミングアップはいいですか。いきますよ、ペイント入れよう。ふっ、お、ナイス、ふっ、 OK、 あ、ほっ、ふっ、よし、低くしよう。ほい、はい、はい、 OK、 ほい、ほっ、はい、あ、ナイス、はい、閉じて、はい、当たってる。いきますよ、はい、 OK、 皆さんも頑張りましょう。楽しくね。それでは次のエクササイズです。次はボールを2つ使います。そして向かい合いましょう。ボールを1人の人が2つ持ちます。持ってない人は肩幅ぐらいに足を開いて、手を膝についてこのように力を抜いてリラックスしてください。もう1人の人がボールを目線のあたりに用意します。そして片方のボールだけを落とします。できれば床につく前にキャッチをしてほしいんですが、もし難しければバウンドをしてからキャッチでも OK です。それではやってみます。頑張っていきましょう。はい、バウンドバージョン、バウンドバージョン、はい、お、すごい、はい、 OK、 できる
ュアルになってきたら落とす側がちょっと意地悪をします。こうやってフェイントをかけます。いきますよ。ふいふいふいわっはい次OK 頑張って。ふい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 ナイスキャッチ。ふいトロ、おうまい、相手になってきた。ふいすごいすごい、オッケー、素晴らしい。ちょっと悔しいな。よし、レベルアップします。手の位置をここじゃなくてここにしましょう。頭ここからいきます。取れるかな。ふいふいふい出たボールが返ってきた。よー、ふいふい、あーだねー。OK、 頑張って。ちょっと、私もやりたいんで、変わってください。もうここからいこう。よし、いくぞ。うおぉ、ほい、よいしょ、ほい、ほい。もっとレベルアップすると、ここから始まります。はい、いきます。どうぞ。よっしゃ。よっしゃ。うわっ、よし、ラスト。おお、こんな感じです。さあ、楽しくやってみましょう。皆さん、いかがでしたでしょうか。お家でご家族の方とぜひ一緒に行ってみてください。楽しみながら笑顔でやることで免疫力もきっと高まります。ぜひ実践してみてください。ここで一つお知らせです。私、杉本のりはギフスープスの選手をしながら、子供たちや、大人たちに対しても運動神経が良くなるような運動を教える仕事をしております。その名もサンクスアクティビティです。興味のある方はぜひこちらにアクセスしてみてください。皆さんお待ちしてます。個人レッスンもやってます。前回と今回2回にわたって免疫力を高めるエクササイズを紹介させていただきました。寒い冬だからこそ免疫力が高まるために少しずつでいいので運動を継続して行ってみてください。元気の合言葉は Let's Exercise。 はい、あっという間におしまいです。前回と今回は岐阜ダイハツと CCN が共同で行ったチャリティーサンクスマッチについてお送りしました。新型コロナウイルスはまだまだ猛威を振るっています。皆さんも感染予防してくださいね。そして新型コロナウイルスから皆様の命を守る厳しく尊い戦いに従事しておられる医療関係者の方々に心から感謝申し上げたいと思います。じゃあ今回はここまで。みんな一緒にレッツ大波チューブ。